こんにちは。アキバアフメットと申します。バングラデシュ人です。2015年の9月に大学部を卒業しました。専門は電気と電子エンジニアリングです。私はバングラデシュでトップレベルの発電会社でコントロールシステムエンジニアとして合計4年の働いた経験があります。この会社で私は Automated Frequency Responsive Control System を開発しました。このプロジェクトはとても成功したので、私は2019年の Best Employee of the Year に選ばれました。これ以外で他のアチーブメントは、シェルフバランシングトゥーウィーラーロボットや、カーゲルアシャイグレートエナジープレディクターコンテストです。このカーゲルコンテストで私は3500人中80位にランキングし、シルバーメダルをもらいました。私の得意なプログラミング言語は Python や C です。また、メシンラーニングのフレームワークを、例えば Scikit-learn や Pandas や TensorFlow もよく使います。私は将来、チャレンジングなプロジェクトで働いて、上手な AI とロボティクスのエンジニアになりたいです。私は日本の最先端技術に興味があります。また、日本の美しい自然と文化が大好きなので、日本で働きたいです。ありがとうございました。どうぞよろしくお願いいたします。